ガメラガメラ強いぞガメラ強いぞガメラ強いぞガメラ。紹介するのはガメラのフィギュアのコレクションになります。まず紹介したいのはこちらですね。今年発売されたあのムービーモンスターシリーズの平成ガメラ1ガメラ1995ですね。はい、これねめちゃくちゃ出来がいいんですよね。こう見えるかな、この造形とかね。ちょっとこれ、色は塗り直してるんですけど、塗り直さなくても十分綺麗ですね。はい、いや本当ね、造形とかこのガメラ1の平成ガメラの特徴忠実に再現できてますね。すごい甲羅とかもすごい造形がいいですよね。はい、なんかね、モンスターアーツより出来がいいんじゃないかっていうような造形ですよね。いや本当によくできてます。すごいね、ソフビなのにすごくリアルに再現されてますよね。はい、これね、ちょっと口のあたりとか爪とかは自分で塗り直しちゃってるんですけどね。あとこのこう、この腹のあたりとかもね、全然塗らなくてもそのままでも十分なクオリティになってます。これはね、もうあの今年の発売されたフィギュアで一番コスパがいいフィギュアだと思いますね。はい、おすすめです。でガメラのねフィギュアのコレクション他にもいろいろ紹介していきますんで、レビュー動画どうぞご覧ください。ではガメラのフィギュアのコレクション紹介していきたいと思います。さっき紹介したのはこちら平成のガメラですね。で最初に紹介するのはこちら、昭和のガメラですね。大英怪獣シリーズバンダイのソフビですね。これは通常版のソフビではなくて、復活大結集ボックスっていうねセット売りしてた版バージョンになりますね。はい、僕はそれをセット売りではなくて単品で買いました。バラ売りで。これはね、通常版に比べて色味がね、なんか劇中のガメラに近くて、塗りもね、ペイントもすごく綺麗で、めっちゃ気に入ってますね。はい。タグとかもなんか、昭和のガメラのポスターっぽくてかっこいいですね。はい。なかなかいい感じですね。はい。で、次に紹介するのは、はい、こちらバルゴン。これも大英怪獣シリーズバンダイのソフビですね。これは復活大結集、これも復活大結集ボックス版に入ってたやつみたいですね。はい、トカゲみたいな形ですね。この背中から悪魔の虹っていう光線を出したり、口から冷凍光線を入って、ガメラを凍結させて苦しめたりとかいうすごく強力な技を持ってるんですけど、あの水に弱いという致命的な弱点があって、それで湖とかでやっつけられてましたね。はい、次は、こちらギャオス。
これはあれですね、これも大英怪獣シリーズで、バンダイのソフビですね。復活大結集ボックス版ではないですね、通常版です。復活大結集ボックス版はもっと青みがかった色になってましたね。これはね、なんか一見するとラメなのかなって見えるんですけど、実はですね、くぼんでるところが、溝になってるところが艶消しで、出張ってるところが艶ありになってるから、なんか一見ラメっぽく見えるっぽい感じらしいですね。結構いい色味ですよね。で、ちゃんとこの辺とかね、グラデーションでメタリックで塗られてたり、この辺とかも塗られてて、すごく綺麗ですよね。目とか歯とかの塗りも綺麗ですね。ギャオスのフォルムもよく捉えてると思います。出来がいいですよね、このソフビ。僕はね、ギャオスといえばね、ここの口から吐く超音波メスで車を真っ二つにしているシーンがすごく印象的でしたね。はい、次は、こちら、バイラス。これも大英怪獣シリーズですね。復活大結集ボックスに入ってたやつみたいですね。なんかユーモラスな、このバイラスのユーモラスな形状がよく再現されてますね。腕が稼働します。首は回らないみたいですね。はい、この辺こう閉じて、ガメラの腹とか突き刺してたりするシーンが印象的でしたね。なんかね、この辺からね、予算削られたらしくてね、作品はかなりしょぼい感じになってましたね。特撮もしょぼいし、話もなんかおかしな話で子供向けっていう感じになり始めたのがこの辺ですよね。で、まあ次は、こちら、ギロン。これ僕好きなんですよね。このフォルム、特徴で、このデバ包丁みたいなね、頭、なんともインパクトのある怪獣ですよね。ガメラシリーズの中で一番好きな怪獣かもしれません。で、これはですね、バンダイのソフビではなくて、セガエクスプラスっていうとこから、セガから出てたやつですね。製造はエクスプラスなんですかね。この口とかすごいですよね、これ。牙もちゃんと塗られてる。ベロまでこう細かくね、塗り分けされてるという。目とかも綺麗に塗られてますね、この歯。剣とかもね。裏側もね、結構こうちゃんと塗られてるんですよね。造形もしっかりしてるし、手の裏まで、こういうね、模様も、背中の模様とかも塗られてるし、よく綺麗に塗り分けされてて、体表もね、緑がかった感じで綺麗に塗られてるんですね。本当にね、これはめちゃくちゃ出来がいいです、このギロン。はい、で、このギロンと一緒に買ってたのがこれですね、宇宙ギャオス。これはね、あれですね、ギロンにこうめった切りにされて捕食されるという、まあ捕食される前にこの肉が臭くて食べられなかったんですけど、で、まあギロンにぶった切られるシーンを再現するためにこういうところを切断しちゃいました。はい、翼もね取れるようにしました。ね、はい、そんで、あとね、その宇宙ギャオスについてたのがこちらの円盤ですね。
地球の子供たち2人が惑星テラに連れてかれた円盤ですね。はい、この円盤は悪い宇宙人が乗って脱出しようとするときに議論にこう真っ二つに切られちゃったんですけど、ガメラが炎を吐いてこれを溶接して直すと。で、子供たちを乗せてまた地球に持って帰る、連れて帰るというラストでしたね。はい、で、あとね、こっち、これもあれですね、セガのエクスプラスのシリーズですね。はい、これね、頭とか腕とかもついてるんですけど、僕はこれは外してね、もっぱらこの火を吹く円盤状態にして飾ったり遊んだりしてますね。まあ出来としてはね、割とこっちのバンダイのソフビよりも出来はいい気がするんですけど、まあこっちの方がなんか愛着があるんで、こっちを円盤にしてます。で、次に紹介するのはこちらですね。ジャイガー。すごいいかつい顔してますよね。これはね、大英怪獣シリーズ、バンダイのソフビで、復活大結集ボックスに入ってるやつですね。背びれとか、目とか、牙、角とかね。塗り分けがすごく綺麗ですよね。フォルムもね、ジャイガーの形形状をよく再現できてると思います。これジャイガーはね、ショッキングだったのはガメラの体内に卵を産んで、でガメラがこう白くなっちゃうんですよね。で、白くなったガメラの体内で卵が孵化して、このジャイガーのちっちゃい版がガメラの、体内でにいるというシーンがありましたよね。そこがね、すごい印象的でしたね。はい、で、次はこれですね。ジグラ、深海怪獣ジグラですね。これもあれですね、大英怪獣シリーズ、バンダイのソフビですね。復活大結集ボックスに入ってたバージョンみたいですね。色とか結構綺麗ですね。塗り分けがちゃんとできてますね。こういうとこ綺麗に。なかなかユーモラスな形状ですね。これも水中ではね、海中では素早い動きでガメラを翻弄してましたね。はい、これがね、昭和シリーズでは実質最後の敵怪獣になってましたね。この作品の後に総集編みたいな映画が作られてるんですけど、まあ、実質これが昭和の最後の怪獣と、最後のガメラの怪獣になりますね。で、あと最後はこちら、また平成に戻るんですけど、平成ガメラ2ですね。これは SH モンスターズのガメラ2になります。いや、めちゃくちゃかっこいいですね。これ僕一番好きかも、このフィギュア。ガメラの中で一番好きだし、このガメラ2が一番好きだし、フィギュアもこれが一番出来がいいと思って。すごくよく動きますしね、これ。チップとかも動くし。フォルムが何よりかっこいいんだよね。こういう甲羅とか、後ろ姿もかっこいいですね。はい。いや、ほんと造形とか可動とか本当によくできてますね、このフィギュア。顔とかね、すごいですよ、この塗りとか、目とかね。いや、牙の塗りとか歯の塗り、ほんと綺麗ですよね。ベロが動くんですよね、そんで。いや、すごいですね。このね、爪とかも本当に綺麗。グラデーションになってて。かっこいい。この足の爪とかもね、すごい綺麗ですよね。いや、これはね、めちゃくちゃ出来がいいですよね。すごいお気に入りです。これは胸とかが開い、お腹が開いてウルティメイトプラズマを発射するシーンを再現できるんですけど、これ結構ね、めんどくさいんでやりません。はい、封印、絶対開かないようにしてます。
こはねめんどくさいんですよね。はい、でこれはあのパーツを差し替えることによって飛行形態にできます。こういうね胸びれで飛行するというのがあのガメラ2の特徴ですね。これ差し替えて飛行形態にできますね。はい、めちゃくちゃかっこいいっすね。はい、これが一番お気に入りです。はい、以上、ガメラのフィギュアのコレクションの紹介でした。またねー。ガメラ強いぞガメラ強いぞガメラ強いぞガメラ。